じゃ。こんにちは。はい、豊さん。はい。いよいよ9月も終わりまして。本当だね。はい、うん。どうですか、プロ野球は。どうですかって、下位のチームが頑張るよね。うん、頑張って、すごく頑張ってて。3位、4位のゲーム差縮まってきましたね。そう、まあヤクルト、DeNA、阪神、広島、中日、巨人ってやったんだけどさ、この上位の中で1勝できたのが、ヤクルトの1勝だけなの。あと3連敗、3連敗、連敗してる今。ということで、非常に下位が頑張ってるということ。だから、意外にゲーム差が開かないっていうことだよね。ですね、うん、ただ言っとくけど、一番ヤクルトが一番楽しそうにやってる。なんか雰囲気はいい。そうですね、すごくやってる野球もいいしさ、雰囲気がいい。で、阪神はなんかじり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 してるのと、やっぱ巨人戦を開けた、まあ、広島戦だったんだけど、どうしても巨人戦の後になんかエアポケットに入るようなことがあるね。うん、で、巨人はやっぱなんかもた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 してんなっていうような、うん、まあそんな感じを受けた、まあ、3連戦だったけどね。はい、はい、ということで、また上位の3チームについて見ていきたいと思いますが、はいはい、今度はヤクルトは広島戦、はい、明日からマツダスタジアム、はい、ね、対戦成績が 11-5 ね、まあ、対戦成績よりも DeNA 戦にやられたように、 DeNA 戦はどういうふうにやられたかというと、やっぱ宮崎と牧にやられてるんだよね。で、この2人にやられてもいいっていう風な、まあそういうことを言っても過言ではないような、そんな感じがするんだけど、はい、そういう意味では教訓を生かす、その DeNA 戦のね、はい、徹底マークは鈴木小僧が要注意、はい、やっぱ鈴木はホームラン2本も、1試合で打ってる。小園は今広島が6連勝中で、その中で小園が5の5打ったりだとか、ホームランも量産したりだとか、うん、いろいろしてきてるよ。2試合連続で、そうそう、昨日の試合でも決勝ホームラン打ってるし、はい、だからこの2人っていうのは非常に要注意、うん、だから DeNA と戦ったヤクルトね、前回、教訓を生かすという意味では、やっぱマークする人間はしっかりマークしてほしいなっていう、うん、感じがする。だから対戦成績、まあ、大きく勝ち越しはしてるけども、はい、まあ、油断大敵、うん、やっぱ今年一番状態がいいんじゃないかなっていう広島。あ、今年、今シーズンの中で、中で、ね、チームの状態がですね、チームの状態がね、はい、だからそういう意味ではやっぱマークする人間は非常に徹底してマークをしないと、また DeNA 戦のような痛い目を見るということね、うん、ただやっぱこうチームが一丸になってるわ、ヤクルトは、うん、あと村上がちょっと落ちてるかなっていうの感じがするよね。なるほど、うん、だから村上がどう機能していくか、うん、まあそこもか鍵を握るかなっていうふうに思ってますと。次、阪神。はい、阪神はね、昨日なんかは非常に走塁面だとかそういう卒がないことはやってきてんのね、うん、ただ打てないんだよ。で、打てないのがやっぱサンズとか、うん、勝負どころでの大山、まあここら辺なんだけど、やっぱ我慢だね、うん、我慢するしかない。で、別に俺悪い野球をやってるとは思わないの、阪神が、うん、はい、ただやっぱこう西が我慢できずに高めに投げたりだとかさ、まあしてる。それを打てない打線が必死に追っかけてる、うん、まあそういう姿はあるんだよ。だから、まあ、2戦目だったかな、秋山が投げた時に、はい、やっぱり自分でミスをしたりとか、ピンチを招いたりだとか、はい、ちょっと流れは悪い。ただ攻撃陣、足という意味では、うん、すごく卒のない走塁だとか、はい、そういうことは見せてくれてるのね、はい、だからそういうことはいいところは継続し、うん、やっぱこう打てないとかそういう時はもう我慢するしかない。だから今が耐え時だよ、うん、で、中日は巨人相手に3連勝してきて、はい、で、対戦成績は 10-8、うん、で、この試合の予想という意味ではやっぱ接戦になってくるよ、はい、1点を争うようなことになってくるかなっていうふうに思うんで、はい、やっぱ小さなミスが命取りになる時がある、うん、はい、だからもう我慢、もう多分中日戦では足というものがポイントになってくるかなっていうふうに思ってるから、卒のない継続してほしい野球は生きてくるはずなんだよね、はい、
うん、だからまあ、頑張ってほしいなっていうふうに思う。だからもう今のまま継続をしつつ、そうだね、まあミスには気をつけ、そうでね、ピッチャーが我慢ができてないところがあるから、うんうんうん、もう少しやっぱ我慢をするというね、なるほど、うん、踏ん張るという、はい、歯を食いしばるということだよね。はい、はい、で巨人対 DeNA、はい、まあ巨人の方はもう何と言っても打線の奮起しかない、うん、もうやっぱ3安打じゃ勝てないしさ、うん、で DeNA の方もバッティングの方は点を取るということに関しては非常に、うん、卒がない、はい、結構まあひとたびこうきっかけをつかんだらババーンと、うん、打ってくるから、はい、やっぱ気をつけなきゃいけない。で巨人は中後でなんか5日でね、はい、投手陣たちが頑張ってるから、はい、もう本当に打線の奮起しかないんだよ、うん、だから中後でこのシーズン終盤疲れてる時、またプレッシャーがかかる時に中後で回すっていう風に指揮官が言ったわけだから、これはもうしょうがない、はい、そういう方針だから、うん、だからやっぱ打線がやっぱ助けてあげないとやっぱこう上には追いついていかないよっていうようなことになる、うんね、またみんなこう対戦相手を変えて A クラスと B クラスが当たるけども、うん、やっぱ要注意だよね、はい、下に負けると B クラスのチームに負けるとやっぱ大変なことがまたこの3チームが起きてくる可能性があるということ、うん、で巨人はやっぱここを頑張っとかないともう本当に自力優勝がないだけに終わってしまうっていう可能性もあるということだよね、うん、はい、そういうのがセリーグ今度の対戦成績を見るとね、うん、はい、はい、ではパリーグ、では続いてパリーグですね、はい、はいはい、順位表から見てまいりましょう。もう大変なことが起きてるよ、はい、一気3ゲームあったのにさ一気に3連勝でオリックスが詰めたよね、はい、まあ、勝率で、ね、はい、まだロッテの方が上なんだけど、はい、もう全くないよね差はね。やっぱこう直接対決となると、うん、こういったことが起こりますね、まあ、そうだね、はい、うん、で楽天がオリックスが3連勝するからちょっと開いちゃったみたいな、うん、うん、でソフトバンクも調子は上がってきてるんだけども、はい、昨日の試合でちょっと最後やられちゃって、うん、0.5 に詰め寄ってたんだけど 1.5 に開いたというね、はい、まあこういうことになってますと、はい、まあこの3チームで言えば状態が一番いいのはオリックス今ですね、今はね、はい、楽天ロッテという順位かな。まあ4位まで入れるとロッテが4番目、うん、状態的にはね。なるほど、はい、はい、では上の3チームについて見ていきましょう。はい、はい、はい、楽天ロッテが当たります、はい、1位と3位、はい、ね、楽天の方は打線が鍵、うん、ね、まあ則本が投げる、おそらく田中マー君も投げると思うよ。まあ特にだけど田中マー君の時には援護点がない、うん、だからやっぱりあのピッチャーを勝たせないとやっぱり優勝までは絶対いかない。だってゲームは作ってるけど勝ち星に恵まれないということは負けてるんだよね、その試合っていうのは、うん、引き分けとか、はい、そういう意味ではもう今はね、岡島だとか、はい、島内だとか茂木だとか左バッターが当たってる、うん、そういう時がもうチャンスだから、はい、だから、ロッテが今少し状態が悪いだけにここで一気にいけるかどうかだよね、はい、明日則本が投げる。でロッテの方はものすごくねやっぱ焦ってる、やっぱマーティンがいないっていうのも非常に響いてて点が思うように取れない、うん、まあそういうところで焦ってるんだろうけども、ピッチャーはある程度頑張ってても、点が取れない。ただしその点が取れないとどこに負担が来るかというと、やっぱりピッチャーの中でも抑えセットアッパー、はい、中継ぎにやっぱこう負担が来るんだよね、はい、だからまあ佐々木千早がホームラン打たれたりだとか、うん、同点増田が抑えを失敗したりだとかいろいろしたけど、明日はやっぱこう今ロッテのエース二木と則本、うん、この第一戦が鍵になってくるわ。うん、うん、はい、だから則本対二木でいくけども、やっぱ明日の一戦というのは非常にポイントは大きいよね。やっぱロッテが負けるとまた焦りになってくるだろうし、せっかくねここまで来たんだからっていう思いもあるだろう。そうですよね、うん、だからまあ対戦成績はこういうふうにはなってるけども、うん、ね、ロッテがもう圧勝してるけども、はい、だけど今の状態ではこの数字は当てはめらないということだよね。だからロッテは本当にこう2人で勝てるか負けるか初戦を取るかによってはすごく大きな明日一戦、あ、今日か今日一戦になると思う。うん、うん、
で続いてオリックス対ソフトバンク、はい、第2波到来。オリックスですね。はい、ロッテに3連勝しました、はい、一気に来てる。吉田正尚が帰ってきた、はい、T 岡田が口に出して言ってる、もうあの打線の核中心が帰ってきてたんで、はい、帰ってきたんで、これから安心して戦えるという、うん、やっぱり選手にも絶大なる信頼があるんだよね、うん、だからそういう意味では吉田のその復帰っていうのをさ、非常にみんなの心を勇気づけてるということ、それによってロッテに勝ったというね、うんうん、で T 岡田も逆転スリーランを打つとか、はい、やっぱこう活躍してるし、モヤっていうのも良くなってきてるし、だから非常に今第2波到来、はい、まあコロナじゃないけどもう勢いが増してきてるかなっていうような感じがするよね、はい、でだから波に乗れ、もう何も考えるな、うん、もう勢いのまま行けというね、うん、波に乗ってくれという絵だけさあの流れに乗ってくれって、これを私が書いたんじゃないよ、ね、でソフトバンクの方ね、はい、でソフトバンクの方も状態は悪くない、はい、一時期点が取れない取れないって言ってた時期よりは点が取れ出してる、だから要注意なんだけども、だけどオリックスの勢いの方が戦う前ではあの勝ってるよね、うん、それと対戦成績が9-10、はいね、何回も言ってるけども、この数字をひっくり返さないと優勝がなくなるよという、はい、ロッテにはひっくり返したんだよこの今回、今回で、はい、今回で、ロッテの対戦成績をひっくり返した、はい、ここの戦いでもこの数字を逆にひっくり返して勝ち越して終えないとダメだということだよね、はい、それを目標に波に乗って頑張ってほしいということだよね。でソフトバンクもやっぱ目の上の楽天を追っかけてるわけだから、はい、やっぱ負けるわけにはいかないよね。もう見えてきてますもんね。もう見えてる、もう見えてきてるし、楽天の背中は、うん、今ねやっぱ点が取れるから、はい、非常に楽しくあの野球をやりだしてきてるよね。うん、それ以上に楽しそうにやってるのがオリックス、うん、やっぱこの3連勝の影響だろうね、はい、うん、だからまあ面白い戦いにはなると思うけども、あの、うん、これあの宮城が投げるしね、はい、宮城はここのとこ勝ってない、もうそろそろ勝つ頃かなっていうふうにも思ってるし、まあ、あの非常に、面白い戦いがまた今日から始まりますよ、はい、うん、またこの連戦が終わった後はどのようなゲーム差になっているそうだ、ね、っていうところですよね、うん、まあ1位3位が直接当たって、そうでソフトバンクは4位、まあ、2位と4位、ね、そうですよね、うん、だからこうゲーム差の少ないところ同士が当たるので、うん、そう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 、だからまあこロッテはオリックスを、楽天はソフトバンクも気にしながら戦うような試合になるよね、はい、はい、まあ以上なんだけども、まあ昨日はさ6試合中1点差ゲームが5試合あったんだよ。そうだね、それも終盤にもつれて、うん、もう大変なことになってんだよね。だからもうヘトヘトだと思うよ選手はね。もうこれはこのシーズン終盤の時期だからこそあり得るというか、あまり ね、そういった展開も少ないというか、どのチームがどのチームもそういった試合の流れになるっていうのも結構あるね、ね、うん、まあ DeNA の話をすればさ、抑えに出てきた山崎が、はい、ダメでまた三島に変えたとかさ、もうやりくり大変だよどこのチームも、はい、ピッチャーなんてこうね、抑えマクガフも、うん、はい、あの途中で降板したしね。だからそういう意味ではもうなんかどのチームもスクランブルで戦ってるような、そんな展開になってきてるよね、うんうん、じゃあもう毎試合ごとにピッチャーは皆さん肩を作って準備しておかなきゃいけないような状況になってますよね。いや本当本当、もうね全員野球だからこれからは、はい、うん、もうスクランブル状態で、ね、だからなんかもうスタミナ勝負って言ってもいいぐらいに、ね、まあ、精神的なスタミナ、はい、体力的なスタミナ、はい、あるチームが勝つのかなっていうようなそんな気もしてきたよね、はい、うん、もうなんかこう高校野球じゃないですけど、実力以上の力を発揮するっていうのはチームの雰囲気だったり勢いだったりっていうところもこの終盤になると大きく影響してくるんですかね。まあ12球団で一番いいのはヤクルト、雰囲気が、うん、次に今はオリックス、うん、こういう順になってるよね、うん、だからそのやっぱりね
職場の雰囲気って暗いよりは明るい方がいい、ね、でノリがあった方がやっぱ仕事もしやすい、だからそういう意味では非常に第2波が到来してるし、はい、ヤクルトなんかそういうチームだからね、うんうん、だからそういうことを忘れないで戦ってほしいよね、うん、悲壮感はいらない、はい、なんかそうですよね、悲壮感っていう意味では、うん、ヤクルトはちょっとあれこれ勝ってる試合なのって思うような雰囲気で、うん、負けていてもベンチみんなが盛り上がってるっていうようなシーン、うん、見受けられますもんね、うん、だからまあ一番悲壮感を取り除いてほしいのは阪神巨人だね、うん、やっぱ実力があるだけにさ、もっと乗っていけばいいのになって思うけどね、なんかこうムードメーカーみたいなのが出てこいやみたいな、うん、まあそんな感じもする、はい、何かきっかけがあるとそうだ、ね、また違うでしょうかね、まあ、どのチームもきっかけをつかんでほしいよね、はい、はい。